タヌキの鳴き声って知らない？皆さんはじめまして、そんな感じです。これもうみんな知ってると思うんですけど、キャラクターの表情をリアルタイムで読み取ってくれるソフトですね。フェイスリグっていうソフトなんですけど、眠いのかな。で、これ遊ぶだけでもいいんですけど、なんで導入したのかっていうと、前々から僕のチャンネルでちょこちょこコメントがあった講座書き方、解説動画をこれでやろうかなって思ってます。で、前にも解説動画っていうのは何個か上げてるんですよね。文字で説明してるやつなんですけど、動画の中に文字を入れたりするのって、文字が多くなったり、それによって絵が見えなくなったり、で、少なくすると逆に伝わらないのかなって思うんで、で、まあ一番わかりやすいのって、口で説明した方が一番わかりやすいと思ったんで、で、今回これちょっと使ってね、やってみようかなって思っています。あと、一つちょっと思ってるのは、中の人、書いてる人が、今更出るのはどうなのかなっていう、急に喋るのはキモいと思います。ああ、俺は反対だな。とか、どっちでもいいんじゃね。私には別に関係のないことだわ。とか、いや、お待たせ。別に、待ってねえし。俺は、反対。髪が、すごく、揺れるの。ちょっと、あまり見るなよ。思ってたのと、全然違えし。まあ、やっぱり思う人いっぱいいるのかなってちょっと思ったりもしてます。でもまあいいかな、いいのかな、別に消しちゃえば済む話ですし、なかったことにできるんで、はい、とりあえずやってみたいと思ってます。あと、これ一番大事なんですけど、このキャラクターとか、さっき出てきたキャラクターたちもそうなんですけど、フェイスリグのデフォルトのキャラクターなんですよね。で、これ使って VTuber 活動をしてる人ってのも結構いるので、どうせ絵描いてるんだったら、オリジナルのやつ描いて、動かしたいなって思ってるので、ちょっと描いたことないんですけど、デジエってやつですか？デジタル？ちょっと自分で書いて動かしたいなって思ってます。まだまだ描きたい絵がいっぱいあって、で、これ使ってもっとできたらなとも思ってますし、ではそんな感じで評判悪かったら消しゃいいし、なんとかなるかなって。はい、とりあえずやってみたいと思ってるんで。また見ていただければ嬉しいです。ではでは、最後は、
この人に、こいつに出てもらいましょう。それでは次の動画でお会いしましょう。さようなら。さようなら。さようなら。ちゃんと。